おしっこくしゃいから。じゃあドライヤーは平気かどうかね。ちょっとさ、いいよ。で、バスタオル持ってきて。バスタオルを引いて。よいしょ。で、もうイカペット外して。イカペット外すとダメだ。そこの上でしちゃうから。よし、はい、じゃあいい？はい、じゃあ吸入酸素。よいしょっと。よいしょ。